直の気持ちは、この間は急だったんで、正直あんま準備できなかったんですけど、とりあえず勢いに任せていって、で野澤礼波選手が以前負けてしまってて、試合したことがあって1本で負けたんで、とりあえず絶対やり返してやろうと思って、死ぬ気でいったら1本取れて、で今回も本戦呼ばれたんで、いやもう最高に嬉しいですね。格闘技は高校2年生の時に、17歳ぐらいの頃に柔術、ブラジリアン柔術っていうのが始めて、そこから今も柔術一本でやってきてます。で今自分ストライプル取り手っていうところにいるんですけども、そこでもうほんとちっちゃくて20人ぐらいしかいないんですけど、人が。で自分のコンセプト的にも看板に40代からの柔術みたいな書いてあって、ほんと汗流しに来る人しかいないんですけど、そこで自分が高校の頃からもう可愛がってもらってるんで、そこでジムを有名にしたいなっていうのがあって、柔術だと正直柔術も出るんですけど、あんまり有名になりづらいんで、一発総合でかましてやろうかなと思ってっていうのと、あとは自分も有名になりたくて、っていうのもありますね。それ最初、でも今も柔術だけしかやってなくて、打撃も全然やってないんで、もうそういう柔術だけの道場で、本当自分のお父さん世代とかが一緒に汗流してくれるんで、そこでわがまま言ってやらせてもらってて、本当だから寝技になったらもう柔術使って、打撃はもう正直ノリで勢いでバチバチいきたいなと思っています。そうですね、打撃も全然練習してなくて試合上がらせていただいたんですけど、俺持ってんのかなとか思って やっぱり普通に打撃、多分そこそこの人には練習してなくても負けないし、寝技になったらちょっともう俺陰険なんで、相当寝技になったらもうこっちのもんみたいな感じでやってもらってんで、柔術は陰険なんで、柔術は陰険。柔術本当やってる多分6割ぐらいの人はみんな陰険だと思って、もう相手の嫌なこと嫌なことしかしなくて、相手の嫌がることをやる。嫌な顔見てしきたりみたいな そうですね、榊原選手って聞いてすぐパッとは思い浮かばなくて、検索してググって検索したら何試合か出てきて見たんですけど、すぐ終わっちゃったりして分かんなくて、でも自分的にはもう初戦とかで結構名がある人とやって、それにもう返り討ちして最短で行きたいなっていう夢があったんですけど、ああ榊原って誰だみたいな うーんって写真見てもサラリーマン、うちの会員さんみたいな マジかよみたいな、もうちょっとインパクトある人とやりたいなみたいな思ったんですけど、そういうこと言っちゃあれなんで、ここはちょっと実力の差を見せたいなと思います。オールラウンダーって言っても全部が飛び抜けたのがないオールラウンダータイプなのかなと思って、なんで正直俺打撃も負ける気はしないし、寝技になったらちょっとやばいんじゃないかっていう 寝技になったらちょっとやばいんで、多分打撃で付き合ってもらった方が多分面白い勝負になると思うんですけど、寝技になったらもう一本で確実にいきたいですね。おお、素晴らしいですそれは何か。格闘家リアルの充実か、やっぱり格闘技もリア充したいですけど、やっぱ頑張る源が多いですよね、そっちの方が、リア充の方が 普通に練習行って試合したりしても会社の人が喜ぶだけみたいな、彼女とかだともう「どうどうどう」みたいな 今日やっちゃうみたいな、そういう、もうそこでも開始からもうテンションが違いますよね、やっぱり彼女友達とか周りがやっぱりお祝いとかしてくれると。リングの中も外も。そうですね、今後リア充と陰険っていうのを両方行こうかなと思って、なんで会場行ってもリア充とか陰険とか応援してくれれば どっちか叫んでくれれば、俺俺俺みたいな、そこで行きたいなと思って。もういいですか。坂野周平ですか。いや坂野周平は全然良くないですよね、あいつ絶対、リベンジするしかないですよね。いや知らなかったんですけど、この間ゼストのホームページから動画見たら、バックヤードの映像みたいなのが映ってて、で俺と前試合した時、勝った時にあっちは夏休み彼女と満喫しててみたいな、俺は
格闘技しかないんやみたいななったんですけど、ちょっと待ってみたいな、俺夏休みじゃなくて毎日仕事だよみたいなそんな遊んでないよみたいな。そうだから、しかも1本取られちゃってアームロックで、ちょっとあいつはもう本当、まあフライ級で、あ上に上がってきたいんで、一回落ち着いたらまあしばくしかないですね。